ビモンダさん。ダイヤッツを入れるのに、ここ入れようかな。まずここにね、こう広げたら半分あるでしょ、ここ。ペコッとなってて。ね。まあ大体わかる。わかる？これも大きいから半分に切るでしょ。な。で、この皮ね。皮むこ。皮は使わないのでね。皮にもなんか、え、わらげんかなんかあるじゃん。これ食べる人は食べるけどね。ちょっと水だけ、ちょっと。その皮だけを唐揚げにしたりとか。居酒屋でも皮ってあるやつ。あるやろ、皮。せせりはなんか美味しいらしいで。皮がパリをその唐揚げにしたりとか。縁側はヒラメや。カレーの縁側とか、ヒラメの縁側とか。この油、取ってね。だいたいほら、こんな血とかあるやろ。この綺麗にこう取って。油が多かったらちょっと油も取らなあかんから。筋とか油とか取ってな。ざっと取って。皮取って。ぬるぬるするからな、気をつけんと。ついて離れへんとこがあるから。料理番組とかでもこう動きに合わせて飛ぶのって難しいやろな。違うな、それもそれのプロやからな、やっぱりあのやれないとな、無理やな。綺麗に映さなあかんしな、これまだここがなんかあれやな、ここにあるやな。この子さん、ありがとうって来たで。そうね、散歩行ったよって、ね、行ったかい、送っとかんとな、その時の気分で。別にするでも終わりって最後まで払うのだから納めたくて。いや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 、また行くよやん、バーに。犬が疲れたらあかんからな、年取ってきてるから、よしかな、こんなもんかな。ちょっとここの油は取れないので、時にやるべき。そうだから、このぐらいにね、こう適当に横に切ったり縦に切ったり、物によってな。こっちはほら、こんなこうな、こんなとこがあるから、ここら辺ちょっと取らなあかんか、こうやって。これはこれな。でこういうのはもうちょっとこう縦に切った方が切りやすいから。半端のこんなん出たらもう犬に炊くから、こうやって。な、わかる？まあ、なんか。わかった？はい。どうぞ。